お願いいたします。お待たせをいたしました。それでは関東林流し林からお聞きください。それでは本囃子を始めます。関東の基本演技は5つ。初めの演技は流しと呼ばれるもの。利き手で関東を差し上げ、一旦手のひらで制し、親指と人差し指の間から竿をじわりじわりと15センチほど下ろして持ちこたえる技です。次の演技は平手と呼ばれるもの。竿燈を手のひらに乗せて高々とかざし上げてみせる力強く豪快な基本技です。次の演技は額、竿を額で支える、まさに首の根元が座った重量感あふれる技。静止して両手を大きく開いてバランスを取り、観客を圧倒する見せ場を演出する技です。次の演技は肩。竿燈を固めやすく最も覚えやすい技。利き手で上げた竿燈を流しでまっすぐ首の付け根に下ろし、軸足の竿燈を一直線にするのがポイントです。最後の演技は腰。かなりの修練が必要な高度な技。上体を程よく横に傾けバランスを保ちます。5つの基本演技の中でもクライマックスに映える大技です。それでは皆様、手拍子をお願いいたします。どっこいしょー、どっこいしょー、どっこいしょー。
ショーどっこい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 しょーどっこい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 しょーもう一つ担当に欠かせないのがお囃子です。広場後方の櫓をご覧ください。笛と太鼓が三人一組となって刻む関東独特の本囃子は祭りの雰囲気を盛り上げるだけではありません。差し手が重さにぐっと耐えるとき、大見得を切って観客の拍手に応えるとき、その華やかな演技の一瞬一瞬を支える囃子方の名演奏にもご注目ください。どっこいしょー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 
いしょーどっこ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 いしょさあ皆さん、3年ぶりに秋田からやってきたっす。今日の秋田は雪降って真っ白だそうです。来る時も除雪しながら長靴履いてきたんですけども、東京さ来たっけあったきすな。してまだ天気いいこと、秋田と全然違うっす。これは夏のお祭りですけど、この竿燈の名前大若と言います。大人用の竿燈大若、この他に小若、洋若ってちっちゃいのもあります。今年はまた3年前のようにですね、280本を超えるような竿燈を出せればいいなと思っています。昨年は本当に無事に開催できたのは本当に良かったと思っています。大若の長さ8メーターあります。今の杉竹という1メーター20センチある杉竹をどんどん足していって高くしていくんですけど、前に来てですね、東京ドームこの天井さん穴開けたのこれ関東でねえかなと思ってそんなわけないですよね。いずれ14、5メーターまで伸びます。はい、重さが50キロあります。提灯の数が46個ついてます。中には本物のろうそくを入れてその火をつけてやる夜のお祭りです。今日は本当ありがとうございました。ではですね、ここで竿燈締めをして締めたいと思います。私が1回練習しますので覚えてください。よー、どっこいしょーどっこいしょーどっこいしょっしょーどっこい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 しょっしょー、よーしゃんしゃんしゃん、これで締めます。では皆さんもご一緒にお願いします。いいよー、どっこいしょーどっこいしょーどっこいしょっしょーどっこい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 しょっしょー、よー
シャンシャンシャン、ありがとうございました。秋田の夏の夜空を彩る稲穂の輝き、勇壮軽快な舞い足、力と技が織りなす華麗な演技の数々、270年を超す長きにわたり築き上げてきた伝統は、これからも確実に次の世代に受け継がれていくことでしょう。秋田竿燈まつり本番は8月3日から6日の4日間です。ぜひ今年の夏は秋田においでいただき、迫力ある演技を間近でご覧ください。皆様のお越しをぜひお待ちしております。秋田竿燈まつりの皆様でした。大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。